賢者の選択リーダーズ。賢者の選択リーダーズ、ナビゲーターの蟹瀬誠一です。白石美希です。今回は日本の空の玄関の一つ、東京羽田空港の近くの天王洲アイルからお送りしております。はい、まあ、羽田空港って言いますとね、はい、国際便がものすごく増えて、白石さんもよく使うでしょ。そうですね、よく使わせていただきますが、うん、国際線というと、はい、韓国や中国、台湾など比較的近い海外に行くイメージが今まであったんですけど、そうですね、最近では、うん、アメリカやヨーロッパへ直行でこう行ける便が増えてきて、うん、大変便利ですよね。まあ、実際にその国際便の発着の回数ね、はい、この羽田での、うん、これ年間6万回だったんですけども、はい、今その 1.5 倍の9万回と、すごい数ですよね。増えましたよね。だから本当世界を回るビジネスマンにとっては、うん、とても便利になったと言いますよね。まあ、乗る我々にとるととても便利なんですけどもね、はい、やっぱり航空会社、航空業界のことを見ればね、はい、大変競争が激しくなっているということが言えると思うんですね。最近では LCC など格安航空会社なども参入してきて、まさかね、そうですね、まあ、そういう激しい競争の中、しかも2010年の経営破綻を乗り越えてですね、はい、今元気に頑張ってる日本の航空会社があるんですね、今回はそちらに注目します。ナショナルフラッグキャリアとして戦後日本の高度経済成長の一端を担ってきた航空会社日本航空が2010年1月19日に経営破綻した。 JAL の再建を請け負った京セラ名誉会長の稲盛和夫は、破綻後わずか2年8ヶ月というスピードで東京証券取引所第1部への再上場を成し遂げた。 JAL 再生のために稲盛が手掛けた改革の2つの柱、それは意識改革と部門別採算であるが、驚異の V 字回復を成し遂げるに至ったその原動力は、経営幹部から現場のマネージャークラスまでを対象に行われたリーダー教育だと言われている。その再建の中心で稲盛イズムを直接受け継ぎ、生まれ変わった日本航空株式会社を牽引するリーダー、代表取締役社長植木義治が目指す新生 JAL とは、その全容に迫る。それではゲストの方をご紹介させていただきます。日本航空株式会社代表取締役社長の植木義治さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、JAL といえばね、もう4年半前ですかね、はい、経営破綻という大変な、まあ、苦しいところを抜けて、今どうなんでしょう、見事に復活されたと申し上げていいでしょうかね。そうですね、おかげさまで業績面ではかなり回復をすることができたというふうには思っています。どのあたりが変わったんですか。もう一言で申し上げれば、まあ、血の通った会社になった。経営破綻以前と今日の JAL とでは全く違う会社になったというふうに感じています。はい、ということで番組では3つのキーワードで進行させていただきますが、まず最初のキーワードは何でしょうか。 JAL フィロソフィーです。哲学、はい、植木義治は1952年京都府に生まれる。1975年航空大学校を卒業、同年日本航空株式会社に入社、パイロットとして35年間乗務する。グループ会社の JAR 副社長を経て、2010年日本航空の経営破綻後に執行役員運航本部長に就任。その後専務執行役員路線統括本部長を経て、2012年代表取締役社長に就任、現在に至る。そこなんですが、植木社長のお父様は昭和の映画スター、はい、片岡千恵蔵さんということで、はい、大変有名な、ね、方でございますけれども、大スーパースターですよ。そうですよね、お父様と同じ俳優業ではなくパイロットの道を選択されたのはどういうところからなんですか。そうですね、はい、高校2年の時にですね、大学の進路を選ぶ時に、はい、その先、まあ、職業として何を選ぶんだということを考えた時に、僕自身はパイロットというものを職業として選んだというのが高校2年で、
お父さんがパイロットの方がいて、でその方の家に行った時に実は制服姿で帰ってこられて、まあ、かっこいいなという、ここら辺から実は始まってるんですけど、で特に私の時代ちょうど高台に行った時ですけども、あの田宮二郎さんの白い滑走路なんかがやっぱ憧れる要素は十分にあったと思います、ね。そして実際にパイロットになられて35年空を飛ばれて、はいはい、そうするとやっぱり自分の仕事はこれだっていう思いっていうのは相当強かったでしょ。ありました、はい、あの僕にとってパイロットが天職だという思いで飛んでました、ね。しかしね、会社経営、社長にまでなられたと、きっかけはやっぱり会社が経営破綻したというところですね、で経営破綻した日も私は機長として実は飛んでまして、はい、でその数日後に、まあ、会社から電話がありましてね、執行役員として、まあ、運航本部長という、まあ、パイロットのボスの役員ですけど、そのオファーをいただいたんです、で私はその時に、少し考えさせてほしいとお答えをしたら、役員のオファーですよと、断る方はいらっしゃいませんとこう言われたんですけども、まあ、自分の人生は自分で決めたいので、もしお断りするようであれば、日本航空に残るつもりはありませんと、だから少し時間くださいと言って、まあ、3日ほど考えましたですね。その時はどういうことを考えてらっしゃったんですか。先ほども言ったように自分にとってはこのパイロットが天職だと思ってましたし、自分が社会人になって唯一誇れるのがパイロットであって、これを役員になるということは捨てないといけないんですね。でそれで一生悔いを残さないかっていうことを自分に自問自答しました。ただ経営破綻といえば聞こえはいいですけど、会社が潰れましたんで、その中から自分一人だけ先に逃げてっていいのかっていう思いがあって、であれば会社の再建のためであれば操縦桿を置いてもおそらく悔いは残さないだろうと、こう思い立ってその役員の口をまあお受けすることにしたんです。奥様にはご相談なさったんですか。しました。何とおっしゃった。まあ言い出したら聞かないんだから勝手にしなさいということですか。ただ一つ言いましたのは、ものすごく厳しい道が待ち受けているとは思ってましたんで、自分が思ったことをおそらく、まあ、稲盛会長にも管財人の方にも言うだろうと、そしたら3日でクビになるかもしれないけど、それでもいいかって聞きましたら、まあ、あとは何とかするわよって言われて、できた奥様じゃないですか。でまあ、じゃあやってみようかっていうことで、でも、ね、本当は悩まれたと思うよ。そうですよね、ということで最初のキーワード JAL フィロソフィーとお答えになりましたけども、哲学理念という意味ですよね。具体的にお話しいただけますか。そうですね、辞書を引くと、まあ、哲学とか理念とかってこういう言葉がもちろん出てくるわけですけど、決してそんな難しい意味ではなくてですね、まあ、自分が子供の頃に親であったり、もしくは、まあ、学校の先生から教わった道徳に近いようなものなんですね。ですから決して難しいことが羅列されているわけではなくて、誰にでも分かること、ただ人がそれぞれ生きていく上に自分それぞれに、まあ、判断基準を持っているように、この会社で一緒になって同じ夢を追っていくための判断基準、考え方というものを期したのがこの JAL フィロソフィーということになります、それはなんか気持ちをこう一つにするためのマジックみたいな要素ってのもあるわけですかね。あるかと思いますね、やっぱりそれまで経営破綻を、になるまではみんな一生懸命頑張ってたんだけど、それぞれがそれぞれの思う方向でベクトルが合わさってなかった、それがやっぱり一つの共通用語が我々欲しかったんです、まあ、そういう意味では一つの共通の考え方、用語としてのこのフィロソフィーを持ったことで、全員が一つの方向に向かっていけるようになりました。ただ実際にそれを策定するとなるとね、これ上からはい今日これですみたいにやって人がついてくるわけはないですよね、その辺のプロセスというのは相当大変だったと想像するんですけど、経営破綻したのがまあ1月でして、で実は6月から全役員と一部のまあ主要な部長を集めて50人ほどですけども、まあ、当時の稲盛会長がリーダー勉強会っていうのをされたんですね、
これ1ヶ月の間に18回、だいたい午後6時から9時10時までっていうのをほぼ毎日のように続けていただきました。で我々にその場でフィロソフィーであったり、まあ、経営に関してということを、あの講義をくださったんです、で正直言いまして最初のうちはまあ半信半疑というところがありましたですよね、今更こんな道徳的なことをお聞きしてそれが何の足しになるんだみたいなと、それは経営陣のみんながそんな感触を始めは得たんだと思うんですけど、まあ、やっぱりあの稲盛さんの圧倒的な存在力って言いますか、それから過去のやっぱり経緯も含めて、でお話をしてくださる中でどんどんそれが心の中にやっぱり染みてきた、あの乾いた砂に雨が降った時のようにどんどんみんなの心の中に入ってきて、その1ヶ月の最後に泊まりがけの合宿をしたんですけど、まあこれで総仕上げっていう感じでみんなでこのフィロソフィーを大切にしていこうと、こういう気持ちが出来上がりました。稲盛さんも後でおっしゃってましたけど、やっぱりこれ会社潰れたからだよなと、潰れてない時に僕が来てこの話をしてもおそらく君たちは本気では聞かなかったんだろう、でも潰れたことが君たちの目と耳を呼び起こしたんだよね、ということはおっしゃってて、まずそれは全くその通りだと思いますね、しかしまあ2012年に社長に就任された、まあ、それまでの稲盛さんの姿が今おっしゃったように非常に大きいわけですよね、でこの方からバトンを受け継ぐっていうのは結構大変なんじゃないかと、やっぱり継承しなきゃいけない部分というのも出てくるでしょうしね、まあ、ある日突然、本当に発表の4日前に呼ばれて、今度君社長をやりなさいとこういうふうに言われたわけですけど、その時に一つだけお聞きしたのは、本当に私でいいんですねと、いいんだお前でと、ということは私は変わっちゃいけないんだというふうに思いました。今までの私を見ていただいてお前が社長にやれと、こう言われたんであれば今までのスタイルを変えずにやりたい、その中でまあ自分色を出していく、それはおいおいやっていかないといけないことなんだと思いながら受け継がしていただきました。というわけで今回は全社員の方々が参加していますフィロソフィー教育の様子を取材してまいりましたので、こちらをご覧ください、はい、フィロソフィー教育は経営破綻後に生まれた意識改革人づくり推進部が担当している。しかしながらお客様のことを考えますとそんなことは関係ない。毎回40項目の JAL フィロソフィーの中から一つのテーマに絞りプログラムを作成して全社員を対象に行っている。手荷物カウンターの列を少しでも短くしたいなと常に考えていまして、その空港まで行くのに取れるかね取れないかねという心配をするさせるのはやっぱりどうしてもちょっと忍びないというか、他社にはない価値っていうのをいかに自分がつけることがお客様に選ばれる方法なのかなと。私たちのウェブ販売部としてお客様に何ができるかっていうところで、世界中の JAL グループ約3万2000人が常に携帯しているという JAL フィロソフィー手帳は日本語版のほか英語、中国語にも翻訳されている。実際に働いている職場だけですとすごい世界が狭いので、こういったところでいろいろな部署のウェブの方ですとか整備関係の方、いろんな方とお話しすることで知識が広がってとても楽しいです。このフィロソフィーやって変わったなっていうところは、まあ、冗談の中でも出てきたりとかそういったところがあるのは意識としてやっぱりそういったところがまあ、知らないうちにこう根付かれているものなのかなと思ったりっていうところですかね。なるほど。社員に配布されてるそのフィロソフィー手帳っていうのは植木さんも常にお持ちなんですか。はい、常にこの内ポケットに入れてるわけですけど、まあ、この大きさなもんで常に携帯できるようなちょっと入りやすい薄い、はい、拝見していいですか。はい、いろいろ書いてありますよ、目次にはたくさんあるんだけれども、物事をシンプルに捉える、ね、対極を合わせ持つ一人一人が JAL、 これはなんか心に響くところありますね、渦の中心になれ、見えてくるまで考え抜く、なんか分かりやすいけどものすごく奥行きのある言葉ばっかりですね。そうですね、分かりやすくてこう基本に戻ってまたやろうっていう感じですけども、こう手帳にあることによって読み返すことによってまたこう意識がグッと締まると言いますかね。でこれを理屈で知ってるのは実はすごい簡単なこと、
でもこれを毎日の仕事の中も生活も含めて、まあ、実行するのはやってみるとなかなか難しいでしょう、ですから常に携帯をして何かの時にあれってこう見えるようにしたかったというものがあります。まあ、しかしその哲学っていうのを経営に落とし込んでいく、具体的にこの JAL がねここまでこう立ち直ってきたって言いますか、新生 JAL の姿になったっていうのはどういうような取り組みをなさってきたんですか。そうですね、ですから一つは意識改革という意味で JAL フィロソフィー、こういうものがありました。ところがある意味これは形には見えないもの、そうすると信じているようでなかなか自信が持てないという面があって、ですからそういう意味ではしっかりと利益の出る仕組みとしての部門別採算制度というものを取り上げています。でそこでしっかりとした業績を残すことによって我々が JAL フィロソフィーを信じてきたことは間違いでなかっただとみんな確信をしてくれるんですね。そういう意味では数字を出すことが最終目標ではありません、けれどもみんなにしっかりと頑張ってもらうためにはやっぱり数字を見せてあげないと、そこはみんな納得できないですね。そういう意味で部門別採算制度というものを取り入れてます、まあ、これはやっぱり現場にとってみればかなり厳しい、各部門がちゃんと独立採算で、今までだったら全体としてなんとなくでっこまへっこましててもうまくいってればいいやっていうところからですね、本当に意味で競争がそこに導入されるわけですね。これは最初の反応なんかどうだったんですか。いやびっくりしたのはみんながやっぱり本当に真剣になってその数字をやっぱり追いかけ始めたんです。今まで計画自体の存在すら気にしなかったような集団が自分たちの目標とする数字に毎月毎月達成しているのかどうかということを本当に真剣に追うようになりました。もう今ほぼタイムリーに毎日毎日の一つ一つの便の収支が出ますん でそれをベースに非常に速いスピードで、例えば需給の調整っていうんですけれども、まあ予約の入りが悪いとしたら中型機から小型機に変えることによって費用を最小限にする、逆にここはいいぞと思うと大型機に変えて収入を最大化する、そういうようなことをもうデイバイデイで今やってます。まあ結局これはしっかりと利益を出す仕組みでもありますけど、まあそれよりももっと大きいのは一人一人の社員が経営者の感覚を持つということですね。これが一番大きいことだと思います。まあ、例えば3万2000個の歯車だとしても、昔はその歯車のうちのたった一つ一人ぐらい休んでもと思っていたのが、今は私が頑張らなくてどうするんだと3万2000人が思ってくれる、この力は非常に大きいです。そうですね、問題は多分それをいかに継続していくかというところが経営者としては大変なところでしょうね。そうですね、ということで2つ目のキーワードは何でしょうか。それは人材力です。新生 JAL を率いる植木義晴の掲げる次なるキーワード、人材力、その真意に迫る。今までの JAL ではなくて本当にそのままですけれども、新しい会社だと思います。いろんな創意工夫アイデアを出してお客様に勤めている会社だなと思います。みんなが同じ方向を向いてベクトルを合わせて仕事をしているっていう感じがすごくします。賢者の選択リーダーズ、本日のゲストは日本航空株式会社代表取締役社長の植木義晴さんです。さて資料の方拝見しましたらね、JAL の歴史の中でパイロットから社長になった方っていうのは植木さんが初めてだと、そうですね、伺ったんですけども、JAL でも初めてですし、世界的に見ましても、まあ大手航空会社で、まあ、例えば30ぐらいまでパイロットを務められて、その後 MBA を取られて経営の道を進められて、今社長になってらっしゃるという方はいるんですけど、私は57まで機長として飛んでましたので、まあ、そういう人間が社長になったのはおそらく世界の航空会社でも初めてのことだと思います。まあ、これはよく聞かれる質問かもしれませんけれどもね、飛行機は操縦できるのと、まあ、会社は操縦するのとは、これはどっちが難しいですかね。どっちも難しいですけどただこれ今2年社長を務めたから言えるんですけども、私は35年間飛んでた時は、まあ、世界一のパイロットになりたいと思って日々努力をしてた。でもその努力をした積み重ね、これが
確実に今の社長業に役に立っていることは確かです、うんうん、具体的にどういうあたりですか、その積み重ねっていうのは。まあ、いろいろあるんですけど、一番大きいのはやはり決断をするっていうことでしょうか、やっぱり一旦飛行機飛び上がったら機長が全ての全権を担って500名の命を預かって決断をしなくちゃいけないんですね、決断をしないのが一番悪なんです、それと同じで社長もやっぱり大きなリスクを背負いながらもやっぱり決めることを決めなければ会社は前に進めない、そういう意味では同じようなことをしてるなっていう感覚はあります、まあ、飛行機は最近なんかオートパイロットで、パイロットいなくても飛んでるという話聞きますけど、会社はそういうわけにいかない。いや、まあ私のところもオートパイロットみたいなもんで社員がしっかりしてくれてますから、そうなってくるのが一番ベストということでしょうけど ね、ですから2つ目のキーワード、人材力と人が宝の力というふうにお書きになってますけれどもね、これはもうおっしゃる通りだと思うんですけど、具体的にはその人材力っていうのはどういう形でこう実現されてる。やっぱり今非常に世界の航空会社は厳しい競争環境にさらされてますんで、やっぱり他の航空会社とのしっかりとした差別化要素を持たなくてはいけない、でその時に当然ハードソフトといった面も大切ですけれども、最後は何年かするとどうしても陳腐化してくるもんなんですね、これは。だけれどもやっぱり人材力はヒューマンの力というものはいつまでも備わっていける、そういう意味ではうちの宝が人材力であり、かつ一番アピールできるのが人材力だというふうに思っています。具体的に言いますと、どういった場面でその人材の力っていうのは出てくるんですかね。先ほどの手帳の中にフィロソフィーの中に一人一人が JAL っていう言葉があるんですけど、これ我々で考えて作ったんですけども、例えば客室乗務員が客室の中でお客様と接している時、カウンターにいる女性がお客様と話している時、まさしく JAL を代表してくれてる。お客様からするとその一人の女性を通して JAL を知りになる、その意味では全てあなたに任しましたよという気持ちで我々いますし、でそのためにもやっぱり人間力をやっぱり高める教育、それが我々の JAL フィロソフィーの教育だと思ってますし、それが社内でこううまくフィードバックされて、他のお客様と直接接触しない人たちもそういう同じような気持ちを持てるってことですかね。そうですね、社員の一人一人皆さんがこう意識を持って安全を守る取り組みということで、今回はですね、実際の整備作業について取材してまいりましたので、こちらをご覧ください。 JAL のフィロソフィー教育は整備の現場で安全への取り組みとしてどのように生かされているのだろうか。汚れてきました。私の一番好きな言葉としては、唯一注意でことに当たるということで、何事にも、些細なことにも気をかけるようにっていう言葉が一番好きです。この中で特にですね、整備に関わることでですね、お客様視点を貫く、特にですね、破綻後私が意識するようになったのは、ターミナルに行った時にですね、そのお客様を見ることによって、私たち整備がこのお客様を乗せて乗せる飛行機を整備しているんだと、より強く意識をして整備に取り組むようになりました。全社員が JAL フィロソフィーから学び、一人一人の意識が目覚めることによって、それぞれの現場で自分ができることを探し始めている。そのベクトルの向かう先にあるもの、それはお客様の安全を守るという航空会社としての究極のサービスであることは間違いない。まあやっぱり航空会社にとって安全がまさしく経営基盤ですから、そういう意味では一切の妥協を許さず、確実な整備をしてもらっています、我々の手で整備士も育て上げています、そういう意味ではすごく自信があります、で最近ですと、このパイロットがものすごく不足をしているというような事態、あれは僕はニュースとして聞いて、そうなのって意外と驚いたんですけども、やっぱりこういう事態っていうのを見ると、パイロットの育成っていうのはこれ結構この業界急務なんじゃないでしょうかね。パイロットの育成で難しいのは、例えば機長を作るためには採用してから15年ぐらいかかるっていうんですね、ですから15年20年先を見越して養成をしていかなくちゃいけない、で、まあ、でも我々日本航空には強みが2つありまして、1つは
ぱり先輩が作り上げてくれた JAL ブランドというもの、したがってパイロットになりたいという若者がみんなあの JAL に入社したいと言って来てくれます、でもう一つはあの自社養成制度というのを持っているところですね。この自社養成制度というのは普通の大学4年出られた方をパイロットという職種別の採用をかけまして、で自社で約3年かけて、あの育て上げるんです、ですから期間もかかりますし、莫大な投資になりますけど、その間コストになっちゃうんですね。そうです。ただそこであの最高の人材を、築き上げることができると、それが安全を守るためにあのフルサービスキャリアとして必要なことなんだというふうに理解をしています、あってはならないことでしょうけども、当然事故が起きたりとかね、あるいは緊急事態というのはありますよね、そういうものに対する教育っていうのもかなりしっかりなさってるんですか？もちろんあの、それはパイロットももちろんそうですし、それから客室乗務員に対してもそういう緊急の場合の処置、これを定期的にあの訓練をしています、彼女たちはそれのプロとして訓練を受けてますので、冷静に堂々とやってくれてますよね、安全はですね、一過性に見るとなんかパイロットと整備で作り上げるもんだみたいに思われるかもしれませんけれども、我々はグループ社員3万2000人全員で作り上げるもんだと、こう思ってまして、したがってあの1日がかりの安全教育っていうのがあるんですけど、これは3万2000人全員に受けてもらってますし、ですから電話を取って予約を受ける彼女にしても、カウンターに立っている子にしても、全てが安全の面であの貢献をしているんだということを常々言ってます、その安心を乗せて飛べるっていうのはね、我々乗る方からするとまず第一にそこですもんね、今のお話を伺ってちょっと安心しましたね、ありがとうございます。それでは3つ目のキーワードは何でしょうか？継承と挑戦です。リーダー植木義治のもと、全社員で目指す新生JALへのキーワード、継承と挑戦、その真意に迫る。主体的にあの自分からという意識がすごく強くなったんじゃないかなと考えています。世界一お客様を愛し愛される会社を今目指しているところだと思っております。一人一人のこの会社で働く上での意識がすごく変わったと思います。賢者の選択リーダーズ、本日のゲストは日本航空株式会社代表取締役社長の植木義治さんです。さて、あの羽田空港の方も随分国際化が進んで、競争も なかなか激烈になってますけど、この辺の収益の考え方ですね、どういうふうにこれからビジネス展開していくのか、この辺はなかなか難しいところだと思うんですけど、いかがでしょうか？羽田にあの国際線の離着陸の枠が広がりまして、うちで言えばあのヨーロッパでパリとロンドン、それから東南アジアでシンガポール、バンコック、それともう一つがホーチミンですね、ベトナム、この5つの新しい路線を設定することができましたと、でこの意味は何かっていうと、やっぱり成田よりも地方の方があの羽田に来られてそのまま乗り継いでいけるという非常に利便性が高まりましたし、今ご存知のように外国からのお客様非常に増えてます、そうですね、こういう方もあの羽田で乗り継いでいろんな地方に行っていただくことができる、もうこういう面では新しい展開、それから成田は成田で、我々は国際と国際のハブという形で使っていこうというふうに思ってまして、今回あのニューヨーク線とそれからジャカルタ線の増便をさせていただいて、ネットワークの充実を図っていきたいと思います。国内線もあれですよね、JAL はまただいぶ飛ぶようになりましたね、そうです、経営破綻の時に残念ながら閉鎖をせざるを得なかった路線があるんですけど、そのうちの6路線をピックアップしまして、今年は夏季限定ということですけども、その6路線を再開をさせていきたいと、このように思っています。さて3つ目のキーワード、継承と挑戦、これなかなか大きな話になりそうな気がするんですけど、具体的に教えていただけますか？簡単に言うと、良きものは継承し、かつその上でどんどん新しいものに挑戦をしていくと、こういうことを言っています、具体的に挑戦というとどういうことなんですか？一番大きな挑戦をしたなと自分たちでも思うのは、スカイスイート37という新しい客室仕様を出させていただいたんですね、これ去年からなんですけど、ボーイング777の 300ER という機体で
まずビジネスは今までフルフラットを持っていませんでしたので、うん、フルフラットのビジネスを作りました、はい、でもう一つ決断をしたのはエコノミーのシートのピッチ、まあ、縦の間隔なんですけど、これをだいたい10センチ広げたんですよ、はい、でもそのせいで実は我々の商品である席は 15% 減ってしまったと、まあ、一機運行する経費っていうのはほとんど変わらないですね、席にかかわらず、はい、その中で売るべきシートを 15% 失ったんですけど、まあ、それでも我々はその世界一の、まあ、商品サービス、うん、これが提供できる航空会社になりたいという思いで、これはまさに経営破綻にあった2010年に決めました、うん、まあ、当時の我々の一つのこう夢の象徴でもありましたけど、うん、こうたかが10センチだけど、これがまあ大変なことなんですよね、はい、ビジネスからするとね。で僕はね、エコノミークラス乗るでしょ、はい、そうするとね、この10センチの差ってものすごい大きいんですよ、はい、まあ、だからこの飛行機に乗ったと、でまた元通りのどっかのね航空会社に乗ったら、はい、やっぱりこっちに乗ろうと思うんですよ、はい、ありがとうございます。その辺のやっぱロイヤリティで売り上げの方へつなげていくっていうことも考えられるでしょうね。おかげさまで 15% も席を減らしたんですけど、うん、以前よりも多くのお客様に、しかも高単価のお客様に乗っていただけるようになって、うん、一機あたりの収入は実は増えた、うん、そういう意味では本当にお客様に受け入れられてよかったなという思いがありますし、それからあと国内線では新しいスカイネクストという、はい、まあ、総革張りのシートを導入しましたけど、まあ、それよりもむしろ思い入れがあるのは前期77機に国内で初めてインターネットを装着する Wi-Fi がね、はい、はい、今国内線で飛んでる飛行機は他社も含めて1機もついてないんですね、うん、その中で我々はもう前期に入れるぞと、まあ、新しい国内線のサービスを作っていくんだという思いで、まあ挑戦させていただきました、うんうん、そうやって考えていくと、まあ、先ほどおっしゃったそのハードの部分でもものすごく進んでいくだろうし、はい、ソフトの部分でもまだまだ改良点があるということですね、そうですね、はい、うん、ただやっぱりどうしてもそういうハードソフトの部分というのはサイクルがありますので、うん、そう毎年できることではないんで、その間を埋められるのはヒューマンのサービスだというところには変わりないところだと思います、うんうん、とすると継承すべきものっていうのは何なんですか、うん、過去日本航空はナショナルフラッグキャリアと呼ばれて、でその意識だけはみんな今でも継承してると思うんですね、うん、ですからやっぱり日本が困った時、日本の国民の皆さんが困った時には我々が助けに行くんだっていう気持ちが実はあるんですよ、うんうんうん、海外で戦争があったり内乱があったりした時に必ずそのレスキューに行くのは日本航空の鶴の翼だと。最近では東日本大震災が発生したり、はい、フィリピンに台風が来たりの時にすぐチャーター便とかレスキューフライトを出させていただいたり、まあ、あとは政府専用機の整備であったりグラウンドハンドリングやらせていただいてますし、から東京オリンピックの時からずっとオリンピック、パラリンピックの協賛をさせていただいている、まあ、そういうのが引き継ぐべきものなんだというふうに思います、ね、まあ、いい意味でのこう誇りと責任感と、ね、いうことでしょうね、はい、まあ、そんな中で稲森イズムも継承していくと、ね、はい、稲森さんの何て言いますかね、その植木さんの中で心に残る言葉っていうのはやっぱりあったんですか。まあその折々につけいろんな言葉をいただきましたし、はい、まあ、私は先ほども言ってもらいましたように57までパイロットの道しか知らずにたった2年の経営経験、それで社長になりました。でこの2年間、まあ、主としていらっしゃったのが稲森さんであったことは間違いのない事実なんですよ、ね、まあ、その中でいろんなことをやっぱり教えてもらいましたけど、まあ、いろいろ困難がありまして、ね、その時に一つ言われた言葉の中に、その丸腰でお天道様のもとを歩いていけって言われたんですよ。分かりになります。つまり、いやどういうんですかね、余分な武器は身につけるなと。あ、丸腰で、刀を帯びずに堂々と歩く姿が一番強いんだっていうようなことを言われたことがあります。できそうでできないことですね。できないことですし、まあ、そういった経験を何度もされてきたからそんな言葉がふっとこう出るんだと思うんです。
ね。今度は植木さんが若い社員に残す言葉というと、まだお辞めになるわけじゃないけれども、どういう言葉を考えてらっしゃるんですか。これだけは言っておきたいよっていう、まああの我々本当に地獄の淵を覗いてきたっていうんですか、明日この会社があるかどうかわからない中で、でも残った3万2千人ですけど、一緒に力を合わせてここまでやってきたんですね。で別にその苦しみをもう一度君たちになどというつもりはないけれども、まあそういった気持ちでいれば、つまり強い意志と思いがあればね、何でもできるんだと。だから一人一人が真っ白なキャンパスの中にその夢を描いてきてほしい、それを実行する勇気を持ってほしいと、こういうふうに思いますね。植木さんの後からね、素晴らしい人材が続いていって、我々が本当に気持ちよく乗れる、ジャパンエアラインにいただきたいと思います。どうも今日はありがとうございました。ありがとうございました。若い皆さんには夢を持ってもらいたい、そう私は思っています。最近の若者は冷めているなどと言われることがありますけれども、決してそうではないと信じています。強い意志と思いさえあれば必ず夢は実現します。頑張ってください。